はい、どうもこんにちは。今回はですね、東京人形町駅ですね、が最寄りになります。階段で登ってきますね。 A の5番出口、出てすぐですね、油そばだったりとか肉寿司だったりとかあるんですけど、油そばの路地を入ってもう見えておりますね。はい、外に外町が今3名ですかね。はい、ちょっと先に飲み物を買ってきたいと思います。はい、で買ってきて、前まで来ました。今回は人形町の火の豚ですね。こちらの方に行ってまいりました。外町で、3名、私4番目になりますかね。はい、こちらの方に行ってまいりました。はい、営業時間なんですけど11時から21時まで、15分前がラストって感じですよね。日曜は夜営業をやってないですね。11時15時という感じですね。定休日はないということです。お持ち帰りのチャーシューがあったりっていう感じですかね。はい、で、並んでもう小銭を用意しておきました。はい、自分の番になりましたんで、こちらが、火の豚の券売機ですね。フュージョンっていうなんかちょっと麻婆が乗っている辛い、二郎系みたいなのもあると、汁なしもあると、そういった感じになります。はい、こんな感じですかね。オプション券ですね。今回混ぜそば800円を購入しました。無料トッピングはニンニク、野菜、生姜、提供時にお聞きしますということです。油辛め増し増しはやってないということですね。はい、で、やってまいりました。こちらですね、結構すごいボリュームですよね。はい、豚も結構分厚くて、いい感じですね。油もがっつり乗っていると、もう初めから乗ってるって感じですね。で、胡椒が結構ふんだんに、かけられている感じで、豚重いっていう感じですね。はい、麺もですね、太麺縮れしっかりした感じがすごくいいですね。でもやしがすごいシャキシャキだった、感じです。で、胡椒がですねちょっとこう甘じょっぱいタレに、アクセントとしてですねすごく爽やかな感じを持たせてくれるということで、とても美味しかったです。チャーシューも美味しかったですし、柔らかいですしね、すごく食べやすく、でただ結構量ありましたね。混ぜそば普通の量で、お願いしちゃったんですけど、麺少なめとかお願いすればよかったかなっていう感じでした。かなりのボリュームあります。はい、でまあ、完食といったところでございました。はい、火の豚ですね。で一応ツイッターの方に麺の量書いてありました。塩ラーメンだと普通が150ですね。いただき系、が普通で200ということですね。フュージョン系は普通で250ということでした。なんで混ぜそばは、200っていうことだったと思うんですけど、結構量を感じましたね。はなんで、もし、まあ、よく行くところが、普通だとちょっと多いんですよっていう方は麺少なめとか、っていうことで、行くといいと思います。結構多かったです。まあでも美味しかったんですけどね。はい、ということでございました。人形町駅の火の豚ですね。美味しかったです。またぜひですね、今回混ぜそば行ったんですけど、混ぜそばではなくてですねラーメン、こちらの方またフュージョンですね、麻婆が、乗っているっていうフュージョン、こちらもぜひ試してみたいと思いました。はい、以上です。いいね、高評価ボタン、チャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。